こんにちは、キットマン北海道探索チャンネル、木古内町を観察した時の様子です。2022年9月の様子です。木古内町に行くには札幌の場合、函館まで特急列車で乗車して、伊佐利比鉄道に乗り、函館から木古内まで乗車しました。函館から木古内のこの路線もまた素晴らしい情景です。海もありますし、木造の懐かしい建物、明治大正からあるんじゃないかっていう建物なんかも結構残ってたりするので見応えがあります。第三セクターなので非常に頑張ってほしいです。伊佐利比鉄道で所有する列車、車両なんかも塗装を変えて面白くして、明るくしてなんかして、やっぱりイメージも明るいイメージがあります。なのでちょっとね、車両を見るだけでも楽しい気分になります。今年の春先に松前城まで行ったんですが、函館とはやっぱり、木古内、松前、全然違いますね。同じ道南でもこんなに違うのかっていうぐらい、やっぱり雰囲気なんかも全然違います。木古内駅も結構新しくなっちゃいましたが、昔からあるんじゃないかっていうところをね、一生懸命頑張って探したところ、この電気とかそうなんじゃないですかね。そして、なぜかあまりゆかりのない特急大空とかね、オホーツクなんかのサイドボードが展示されていました。函館と木古内はね、またちょっと違ってきますからね、なんで展示してたのかなとちょっと見ておりました。現在の木古内駅の周辺なんですが、昔の木古内駅の街並みをご覧ください。私はね、区画整理したり新幹線が来るということで綺麗にする前のね、木古内の方が私は魅力的で個性的だったんじゃないのかなと思いますが、皆さんはどう思いますか？先日美瑛町に行ってきたんですけれども、その美瑛町も綺麗に区画整理されていて、綺麗ではあるんですが、昔の懐かしさみたいなのは失われてましたよね。木古内駅言い忘れましたが、新幹線も停車します。地元の方に聞くと、乗ったことないっていう人がほとんどで、1日何人かしか乗り降りしないんじゃないか、そんな話をしていました。私が木古内で最もおすすめするお菓子屋さん、末広庵でございます。もちろん購入して、食べました。まずこの袋もね、渋いですよね。そして、もなか、この扇形のもなかと、こちらのケーキっぽいね、パンケーキの中にあんこが入ったお菓子でございます。雰囲気的におじいちゃんのお供え物みたいな風な感じにはなってるんですけれども、食べるとね、やっぱりね、美味しいんですよ。緑茶と合いますから、緑茶と飲むことを勧めます。くどくない小豆の甘さでございます。そしてこちら、食べた瞬間あんこなんだけれども、なんかちょっと変わってるなと思ったら、なんとごまが入っていました。かなり新しくて綺麗な建物になって、綺麗な道になってしまった木古内ではあるんですが、懐かしい建物、お店なんかもしっかりと残っております。この本屋さん、こちらのお店は和食と洋食のレストランなんですけれども、一見大豪邸の一軒家かなと思いました。看板があるので分かりました。美味しそうですね。ただ私が行った時は遅かったのか、準備中になっていました。食べ物屋さんをね、実は結構探したんですけれども、休業していたり、あとは時間がね、なんか私と合わなかったのか、閉まってる状態のお店が多かったです。だいたい町規模であれば一つの町に一軒はあるパチンコ屋さん、閉店しておりました。ただこのデザインとかね、看板とか文字の感じとか、結構年季入っていて、私の好きな書体でございます。昔の野球のユニフォームの背番号の書体みたいで、ちょっと懐かしさを感じました。そして今回目的として行ったのが石川屋という、ホテル兼そば屋さんなんですけれども、開いてたんですよ。開いてたんですけれども、電気消えていて、なんかおかしいなこれはと思って、よく見てみたら、どうやらこの日はね、やってなかったみたいです。熊の剥製を見て帰ることにしました。南蛮ラーメン、ジャンボカツ定食、これね、ちょっと食べてみたかったんですけれども、次来た時の楽しみとしましょう。
店から出た時に休業って分かったんですよね。見落としました。ただ隣の石材店の屋根の感じとか、あとは個性的な建物なんかも結構あったりして見応えありました。髪の毛っていうのはどんな町に限らず必ず伸びますから、必ず存在するのが美容室と理髪店でございます。一つの町に一つのタクシーハイヤー、北港タクシーでございます。最近の私のブームは、この町にはどんなハイヤーがあるのかなって見るのが、趣味の中の趣味かもしれません。まあ、お店は老朽化してもそのまま続けることが多いんですけれども、立派な建物っていうのはどの町に行っても警察署とあと郵便局っていうのは結構綺麗だったりしますよね。あ、こちらの建物はね、おそらくファッションって書いてるので服屋さんなんだと思います。海町のトタン屋根のサビっていうのはね、この3点セットは私の好物でございます。そしてホテルです。空き物件、空きテナントなんかも結構目立つんですよね。地元の方と公園でお話をしたんですけれども、やっぱり昔はね、スナックとかお店とか個人商店もたくさんあって活気あったと。まあ、ただ今はね、道も綺麗になって車は走りやすくなったと、まあそんなことを言っておりました。まあ、道きれいになっても入りたくなるようなお店が減ってしまったらね、道をきれいにしたあの、ね、努力も水の泡になってしまいますからね。ここからどういう街並みになっていくのかっていうのを私は注目したいと思います。長屋タイプのスナック街でございます。小学生の通学路でした。小学生もね、結構歩いてました。すすきのの中を小学生歩くっていうことはないですけれども、こういう地方の、まあ、田舎とかに行くとね、街一つとなってもう全部共存してる、そういうところがね、あの私のような札幌人にとっては斬新でございます。いいですね、こういう街にしかない居酒屋、こういうところで地元の方の話を聞きたいですよね。そしてこちらの、まあ、80代ぐらいのおじいちゃんともお話をしました。まあベンチで休んでると、どっから来たんだみたいに話しかけられたんで、まあ札幌から列車で来てみたいな話をして、まあね、あの町長ね、しっかりしろよと。その町長を選んだ町民も町民だと、まあ、働くところもないしね、子供も減って働くところないから東京とか札幌行っちゃってみたいなね、そんな話を、されたんですけども、私がなんか説教されたみたいな感じになってしまいました。そんな感じで木古内町を一通りね、メインストリートをぐるーっと見たんですけれども、まだまだ魅力的な建物とかお店っていうのはあると思うので、またの機会にイサリビ鉄道に乗ってきたいなと思っております。この気配40の朱色の塗装、これが原型の塗装なんですよね。こういう鉄オタに対しての優しさっていうところもね、イサリビ鉄道が評価される要因の一つなのではないかと思っております。非常にね、窓を開けながらあのゆっくり海を眺めて乗れる列車っていうのも減ってますからね、そういう点ではイサリビ鉄道に乗っていただきたいです。ありがとうございました。